川じゃなくても昔平安時代の昔から天の川っていう川だったんですよ。でそこにね、都の貴族の人が来て、天の川だと言って感激して和歌を読まはったというね、まあ、由緒正しい七夕伝説の数の地なんです。固まったね。それを聞いてなんでボケるの？いやいや、ボケてボケて。菊池市に行って開かれた。天の川が実際にあるんです。あるんです。ということは365日あるわけ。OK、あります。気候の人は何？織姫はお前に言わないと。合ってるかもしれない。ちょっとどうかな。やっぱ1週間に1回くらいでよかばい。毎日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 会えると飽きんでしょうか。それは本人たちに聞いてみないとね。言うときない。わかりました。違う道もあったって、はい、選択肢は一つじゃにゃぞ。みっけちゃんのいる神社は北極星の一つを表すっていうね、説もあります。これ昨日言ったよね、あの神社あそこに北極星があって天の川が流れよ。そしたらオリオンがおるわけ。オリオン座もどこかにありますね。サソリとかもするのと、平方にサソリがおると。生のサソリはおらん。生のサソリ、ドライサソリ。ドライサソリ、ドライサソリはどこかにいるかもしれない、ね。おるっか。英語なんか言うな。おるかおるか。ドライスコーピオン。お前もなんか頑張れよ。なんで俺とミキちゃんとお前のアテンドのお姉さんが頑張ると思ったよ。大丈夫よね。うん、フランさんこういう子なんです。なんてアウェーの俺が一番頑張りよって。ホームのお前頑張れよ。ねえミッキーちゃん。はい。織姫神社研究席。そうですね。織姫神社だ。畑野神社さん。片野市から市駅からちょっと片野市駅じゃない、津田駅、平安の津田駅という駅があるんですけれども、そこからちょっと歩いていって河野山という山があるんですけど、そっちの方に向かって行って歩いていたところに畑野神社さん、畑野神社、はい、でそれがね、織姫さんを祀っている神社で、七夕伝説にまずとってもゆかりのある神社さんなんです。彦星は研究石というね、牛さんに彦は牛牛俺遊びに来て俺俺彼女おらんけどどういうことじゃん。俺天の川行こうかな。作ってあげてください。作ってあげてください。俺ら選べてよ。俺にも選ぶ権利があります。なんでね、いいじゃん、俺にも選ぶ権利があったやった。そりゃ、大概選ぶわよ、俺。公開お見合いしますか？いやよ。公開お見合いして、俺になんか英語とかあるわけよ。彼女ができるかもしれないですよ。俺は彼女にひどいことをするかもしれんたい。ああ、そう、やめとこうね。やめとこう、やめとこう。やめとこう。大体、ろくなもんじゃねえって分かっとる。頑張れよ、またな。おい、これで30分持つわけないじゃん。